10月1日から秋田県の最低賃金が822円になりました。今回は引き上げ額、引き上げ率ともに過去最高となり、30円も引き上げられることとなりました。これは会社員だけでなく、パートやアルバイトの方、学生も含め、秋田で働く人すべての方のお給料が時間給で換算すると822円以上となるということです。これにより、これまで県内で時給822円を下回っていたおおよそ2万3000人の方々のお給料が上がることとなります。秋田県内で働いている皆さんも、事業主の皆さんも、時間給822円以上になっているかどうか確認してみてくださいね。今回、大変多くの事業主の皆様に従業員の方々の賃金の引き上げにご協力をいただきました。賃金を上げていただいた事業主の方には、秋田労働局から支援をさせていただきます。それが業務改善助成金というものです。どのような条件で支払われるかなど、詳しいご相談は秋田労働局までお寄せください。お待ちしております。以上、秋田で働くラボからのお知らせでした。